はい、皆さんこんにちは。スーパーネコパンチです。今日はね、検証動画をやっていきたいと思います。ここにあるのはね、僕が先日開封したプレイステーション5のディスクエディションですね。で、こっちにあるのは PS5 のデジタルエディションになるんですけども、これね、フレンドさんの、カモノミライさんから数日間ね借りることができたので、ちょっとね、いろいろ検証に使わせていただきたいと思います。で、今日やっていく検証っていうのは、皆さんがまずはこのプレイステーション5を買うにあたって、ディスクエディションを買った方がいいのかな、それともデジタルエディションを買った方がいいのかなってね、迷う瞬間あると思うんですよ。で、それをまあ簡単に決められるようになる検証ですね。例えばこのディスクエディションのプレイステーション5、PS5 を買ったとして、まあこのデモンズソウルをやりたいなってなった時に、このゲームはデジタル版を買おうかな、それともディスク版を買おうかなってね、迷わないように、実際のプレイ体験を比べていきたいと思います。騒音値とか、ロード時間とか、起動時間とか、もしくはインストールにかかる時間とか、いろいろ試していきたいと思います。それでは、行ってみよう。はい、まずはですね、見た目ですね。見た目ちょっと比べていこうと思います。一目瞭然なんだけど、デジタルエディションの方が俺はかっこいいと思いますね。もう、シンメトリーだし、すごい細い。だからインテリアとしてもデジタルエディションの方がかっこいいですね。残念ながら俺は、まあ、ディスク版を買ったんですけども、あとボタンが一つ少ないですね。ディスク取り出しボタンがありません。デザイン的にも右の方がかっこいいかな。じゃあちょっと重さだけ測っていきましょう。よいしょ。多分皆さんちょっと見えないと思うんですけど、4キロちょうどですね。4キロちょうど。こっちのディスクエディションが、よいしょ、あー、じゃあだいぶ重いな。 4.6 キロですね。なので 600g の差がありますね。 OK、 それじゃあね、まず最初にやる検証なんですけども、こちらにね、用意した3つのゲームですね。スパイダーマン、コールドオブデューティー、そして、デモンズソウル、この3つのプレイステーション5のローンチタイトルね。この3つのね、ディスク版のゲームをディスクエディションのプレイステーション5にインストールするときにかかる時間。同じ3つのゲームなんだけど、デジタルエディションの PS5 にダウンロード版を購入してインストールするまでの時間。もちろんネットのね、速度とかもあるんで、まあ、そこはね、皆さんね、環境によって違うとは思うんですけども、一応僕の環境は、ニューロですね。だいたい下りは600から、800mb ぐらい出ますね。なので、その部分に関しては、皆さんのインターネット速度がね、影響してくると思います。はい、それではね、比べていきましょう。次にやる検証が、同じね、この3つのゲームでやるんですけども、ディスク版とダウンロード版で、ゲームを起動するときにかかる時間ですね。ここら辺を比べていきたいと思います。それでは、行ってみよう。
ズの時間稼ぎは15分しかない。素早くカシームを捕らえるんだ。行くぞ。最後にやるのがですね、このディスク版とダウンロード版で、プレイしているときに、鳴っている騒音値ですね。要はファンノイズとかディスクドライブの作動音とか鳴ってるのかっていうのを、実際にね、この騒音計を使ってですね、これですね、これを使って測っていきたいと思います。それでは行ってみよう。はい、こちらね、プレイ前のね、アイドル状態の騒音値ですね。